フリーランスならセゾンプラチナビジネスカード、年収チャンネル限定、初年度年会費無料、最大10万円キャッシュバック、税金支払いが超お得、概要欄からお申し込みください。はい、ねんちゃん、かもとです。いのです。じゃあ今回新しいゲストをお越しいただきました。自己紹介お願いします。グラクソスミスクラインに勤めてました。K と言います。よろしくお願いします。ちょっと噛みそうなんで読みながら。グラクソスミスクライン。はい。で、何してる会社なんですか？医療用医薬品を主に扱ってる会社です。処方箋を医者が出して、それでもらうお薬ですね。有名どころだとどんな薬がありますか？喘息とかの治療薬が一番有名かなと。僕が勤めてた時だと、アドエアっていう薬が有名でした。売上規模とか、社員数ってどのぐらいの？その当時、アドエアっていう薬だけで500億とか売れてたんで。すごいっすね。その医療用医薬品の業界だと300億とか500億とか売れるとブロックバスターって言われてまして、市場でよく使われてる薬だなっていう形で言われてますね。ちなみに今調べたら5兆3000億円の売り上げ世界全部でだと思う。世界全部です。はい、バトモン企業ですね、うん、事前にちょっとホームページ見たら割と有名どこの消費財というか歯磨き粉作ってらっしゃるんですか？アクアフレッシュとか風邪薬のコンタックとか、まあ、そういうのを扱ってましたね。別の部門で。ただまあ売上的にはやっぱり医療用医薬品が一番メインっていう形です。 K さんは何されてますか？医療用医薬品の医療情報担当者っていう形で MR って言われるんですけど、まあ、そういった仕事をやってました。 MR っていうのはいわゆる製薬会社が病院とか医者さんに営業する MR と同じですか？あ、同じです。クリニックとかあと病院とかでたまにあのスーツ着て立ってる人とかいると思うんですけど、ああいった仕事をやってました。いろんななんか MR とかそういう会社がある中で御社のカラーとか他の会社と違ったところ雰囲気とかってあったんですか？外資系の中でまあ結構大きい会社だったのです。僕がいた当時世界で2番目に大きい会社だったんですね。ファイザーっていう会社あるじゃないですか。今コロナのワクチンとかやってる会社ですね。ついで大きい会社だったので結構日本の中でも売り上げありましたし、そういった意味で勤めてる中では結構誇らしかったっていう形ですね。あとまあ他の会社との違いっていうのは外資系と内資系ってちょっと違うと思うんですけど、外資系なんで社風としては本当にいろんな方がいて結構フランクな感じでしたね。 MR の仕事自体はなんか他と変わって、はい、とことかあったりするんですか？いや、他の製薬会社と比べては同じですね。 MR っていう仕事は、まあ、基本的にそのルールがすごい厳しいので、そういった中でルール破ってやったりとかすると他の製薬会社とかに報告とかされるともう大変なことになってしまうので、基本的にやってる内容っていうのはどの製薬会社の MR も一緒っていう形ですね。お給料だったりとか待遇面での部分も聞いていきたいんですけど、新卒から入られたんでしたっけ？いえ、違います。私はですね他の営業をやってまして、それで中東募集があったのでそれで入った。入社難易度って結構やっぱ高いんですか？新卒だとすごい高いと思います。通常 MR 多分新卒の方をずっとやっていって会社のカラーに染めていくみたいな私なんですけど、その当時、まあ、あのグラクソスミスクラインは中東入社の方がアメリカで非常に活躍したということがあって、日本でも中東入社の方を入れて試してみようということで中東入社の方を募集してたんですね。それで私も応募して入った感じですね。ちなみにその薬剤師とかではないですよね、もともと。薬剤師ではないです。私は大学も出てないので通常大卒じゃないと多分入れない会社ですね。薬に関してはほぼ未経験っていう状態だったんですか？未経験です。すごいっすね。なんで受かったの？多分最初になんか PC で試験一般教養とかのやらされたんですけど、たまたま点数取れたっていう感じですね。入った後薬の勉強とかめちゃくちゃしなきゃいけないんじゃないですか？めちゃくちゃしました。 MR って一応資格がありまして MR 認定証っていうのがあるんですけど、それをちょっと取らなきゃいけないので、まあ、最初はですね1年間ぐらいすごい勉強して、入社してからの3ヶ月ぐらいはホテルに缶詰にされまして、それで毎日毎日ずっと勉強っていう感じですね。ホテルに3ヶ月缶詰？そうですね。なんで私の時一緒に入った同期が30人とかそのぐらいいたんですけど、すごい仲良くなりましたし。なんかそれ楽しそうですね。楽しかったですけど、ただ毎日本当に勉強しますんで、プレゼンとかの練習とかもしますんで、試験もありますし。楽しくないですね。楽しさとまあ、いろんなものが混じってます。他の人はどういう経歴が多かった？ K さんの同期でいうと。私の同期だと営業経験者が結構やっぱりいましたね。
いろんな、まあ、自動車だったりとか保険だったりとか住宅だったりとか、私の時はちょっと特別だったかもしれないですけど、あの漁師の人とかもいましたし、はい、なんかすごいいろんな方がいましたね。ある意味外資っぽいですよね。学歴とかはあんまこだわらずにっていうところなんでしょうね。新卒からだと絶対的にこだわってると思うんですね。新卒の方とかはすごいやっぱ一流大学出てて、後輩とかでもものすごい頭いいなみたいな人がたくさんいるんで、はい、だからそういう人は頭いいと思うんですけど、中途入社の同期はたまたま異業種 OK っていう時期だったんで。 K さんは元前職で結構営業成績良かったとかそういうのがあったんですか？営業成績、まあ、悪くなかったですね。いい方だったと思います。なるほど。新卒だと何人ぐらい通るんですか？新卒で何人ですかね。その年とか、製薬業界もちょっとアップダウンが結構激しいので、まあ、例年だとまあ30人とか40人とかこのぐらいだと思うんですけど、ただまあ全く取らない年とかもやっぱりあったりとかするんで。年収聞いてもいいですか？もう理論年収みたいな形で言われたんですけど、で最初480万で提示されたんですね。ボーナスが年1回出て7ヶ月出ますと。その後ボーナスによってちょっとかなり変動っていうのがありまして、あと基本金もですね、まあ僕多分低かったんで、その後どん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 ちょっと上がっていって500万600万っていう形で、まあ、36ぐらいで退職したんですけど、36ぐらいの時点でまあ大体850とかそのぐらいでした。一番稼いでる方でなんかどのぐらいなんですか？ MR であった年収多分、まあ、1000万以上とか普通にいるんじゃないかなと思います。やっぱ営業成績の反映がでかいんですか？はい、そうですね。失礼なというか僕が無知だったんですけど、社名をあんまり聞き慣れてなくてですね、調べてみたらめちゃくちゃ巨大企業だったっていう、まあ、それだけなんです。私もあの入社前はそんな感じでした。多分あんまり表立って出てこない会社なので、CM とかは多分そんなやってないんですかね。医療用医薬品の場合 CM ができないので、コンタックとかアクアフレッシュぐらいの CM ぐらいしか多分やってないので、会社名がバーンって出てくるっていうのはそんなないかと思う。これぞ知られざる優良企業的な感じかもしれないですね。ファイザーの次ってのはすごいですね。すごいよね。今はちょっとどのぐらいになったか最近ちょっと見てないんであれですけど、他最後面白い話とかあったりします？たくさんあるんですけど、会社自体がもうものすごい、僕が今まで勤めてた会社の中で一番好きな会社だったので、まあ、今も普通に同じ系統の会社に勤めてるんですけど、社風が何よりすごい良かったので、先輩とか同期とかにしても仕事の話だけじゃなくていろんな知識を持ってる方がいらっしゃったんですね。なんか話してるだけですごい勉強になるとか、自分にとってプラスになるなっていうような時間がすごい多い感じでしたね。なんで転職しちゃったんですか？転職は自己都合で、希望キムチとかいろいろ下水話とかないですか？今って接待やっちゃダメなんですけど、その当時接待が OK な時代だったんで、接待系は結構いろいろとやりましたね。まあドクターと一緒に飲みに行くわけなんで、普通に料亭行った後にその後いろいろみたいな楽しい時代でした、その時は。まあ下水っていうか普通ですよね、だから業界的には。わかりました。ということで社名覚えてますか？ GSK なんですよね、これ略出と。でもあ、そうです、グラソククソなんちゃら企業さんでした。ありがとうございました。ありがとうございました。年収チャンネルでは年収ガイドブックを視聴者皆さんにプレゼントしています。フリーランス向けオンラインサロンもやってます。出演者募集中、概要欄をご覧ください。